はいどうも、ケーバブです。ちょっとね早いんですけど、阪神のメインレースですね、11日日曜日の、フィリーズレビュー、まあ、桜花賞トライアルの分ですねの、芝 1400m の中でちょっといい馬いるかどうか見ていこうかなと思っているんですけど、まあ、ちょっとこのフィリーズレビューとはちょっと関係ないんですけど、まあ、昨日の、日曜日ですね、昨日の、僕ね動画の方では、当たって弥生賞の当たったんですけど、まあ、3連単でボックスしてたんで1番安いの来てしまって取り紙と、まあ、当たってるんですけど、取り紙になってしまったんで意味はなかったんですけど、反対のね大阪城ステークスですかね、こっちの阪神のオープンのやつ、一応ねあの動画の方でライブ配信してたんですけど、まあ、トリコロールからの馬タンと、あとワイドの方一応ダブルで取ったんで結構な金額いったんでね、結構金額がまあまあ馬タンでね4400円ほどついて、ワイドでも2,3で、何本やったかな910円やったかな取ったんで、まあ結構な払い戻しあったんで久々に一応当たったんで、トリコロール、グアンチャーレ様々のレースであったということなんで、一応やっと当たるようになってきたかなと。思ってちょっと調子よく行こうかなと思ってるんですけど、まあ今回もこれね3歳なんでまあ難しいなと、いろんなね結構走ってる、もうそこそこ走ってきてる馬が多いんであれかなと思っているんですけど、今回ちょっとねアマルフィコーストですね抜けてるような感じのレースになりそうな感じがせんでもないんですけど、アマルフィコースト、まあどうかね、まあ休み明けやからねあんまり僕的にはどうかなとか思うんですけど、まあ一応僕が気になったのはこのねデルニエオール、ゴールドサンクスね、今回多分岩田騎手が乗るんですかね、まあ枠にもよるんでしょうけど、まあ多分ここ一頑張ってきそうな、賞金的にもね、まあ、900万なんでまあまあ取りに来るかなと思っているのと、あとオルフェーブルのね下になるんで、これは大器晩成の、もう大器晩成というかもう今から3-4歳こっから目咲いてくるような馬になりそうな感じの感じですよね、血統的にはもうそうなんで。でまあこの前のね専用の方ですかね、ただ池添騎手がこの間乗ってたんであれなんですけど、まあ一応コース相性も良さそうですし、でまあこのレースに関してはかなりいい足を使ってたレースになるんじゃないかなと、まあ、34秒7の割にはかなりのいいレース運びしてるし、レースじゃないかなと、いい感じの馬に、まあ、まだまだ多分伸びしろあるそうな感じがせんでもないんですけど、まあまあ普通にいけば差しが決まりそうなねレース展開になればかなりのいい足持ってると思うんで、デルニエオール、言いにくいね、デルニエオールをちょっと軸にしてみようかなとか思ってるんですけど、まあまあ枠順もねちょっと大事かなと思うですね、枠で、まあまあ結構他もねこのアマルフィコースト以外にもアンコール流何やったこのプリュー、これも連勝中ですよね、こういう連勝中の馬も怖いですし、まあコーディエライト、ここの辺もね怖いですしね、ベルガーが1着の時に、2着だったんで、まあまあ
多分実力的にはあるんでしょうけど、まあ、阪神ジュベナイルフィリーズはちょっとね大敗という形にはなってるんですけど、まあ3歳なんでまだまだ今から、これから目が咲いてくる馬がほとんどですんで、もっと、しっかり見てちょっとレースも振り返りながら見ようかなとか思っているんですけど、まあ内回りなんでね今回、まあ、そういうのも、踏まえて見ていこうかなと思っているんですけど、まあその中でも僕はこのデルニエオールをちょっと押してみようかなと、押してみようというか、重視で買っていってみようかなと思ってます。まあそんなに言って買い目の時はねまた変わっていくかわかんないですけど、一応この馬は怖いかなと、まあ人気もするかもわかんないですしね、まあ、どうかその時にもよりますけど、まあ一応僕はこのデルニエオールを今のとこは押しとこうかなと思ってます。で今週ねフィリーズレビューもそうですし金庫賞もあるんで、久々にね里のダイヤモンドも出ますし、スワブリチャードも出ますしね、結構面白そうな、多分山勝エースも出るんですかね、面白いレースになりそうな感じになりそうなんで、まあ今週も当てていきたいですね、馬券を、ね、もっと、余裕を持って買っていきたいですね馬券を。ちょっとねここ最近ちょっと当たってないというのがあって、気持ち的にもかなりめいてたんで、ちょっと昨日でね当たってちょっと気持ちも回復してるんでね、まあ、財布的にはまだまだ足んないですけど、まあ、これからもっと気合と根性で頑張っていくかなと思ってるんで、またよろしければグッドボタンですね、このグッド見にくいないつもね、グッドボタンとチャンネル登録でコメントもガンガンください。で、こういう馬も面白いですよとかいう馬ね、いたら逆に教えてほしいですし、まあいいなと思えば参考に当然僕もさせてもらうしね、いろんなこうコメントの方でも情報交換できたら面白いなと思いますし、そういう場にしたいなと思ってます。みんなで交流ねできたらもっと競馬が面白くなるんじゃないかなと思ってるんで、まあまあもっとみんなでワイワイガヤガヤやっていきましょうということなんで、一応競馬 V の、今の、差し馬ですね、まあ差してる馬はデルニエオールということですね。まあまた買い目の方とかまた気になることあれば、動画の方を上げたいと思ってるんで、チャンネル登録コメントグッドボタンよろしくな。ブイブイ。チャンネル登録競馬ブイブイ。